正解を早く答える能力だから。それも能力ですからね。そう、はい、でこれはね、例えば国家公務員とかだったらもうがぜんそういう人が必要。はい、六法全書全部暗記してますみたいな人が必要なんだから、はい、だから正解をパッとさっと出せる、絶対に外さないっていう人、これはねテストの結果がそこに反映するんですよ。そうなんです。後藤さんのおっしゃる通り、そういう人向けのテストはなくなりません。そうだから、弁護士試験とかね、そういうものが旧来のやり方で生き残ってる。でもこれもな、チャット GPT がなんか試験受かっちゃったっつったからな、弁護士試験ですね。だからどういう風になっていくのかまだ読めないけども、今パラリーガルって言われる、裁判の前の過去事例集めを人力でやっているのはなくなると思うわ。もうやっぱ検索性の高いそういう過去の判例みたいなものは、お医者さんも今過去の症例を全部データベースですね。はい、そうすると今のこの患者さんの症状、血液検査の症状をバイタルのチェックパッて入れると、過去の症例とピッとマッチングして、でこうでなかろうかっていう仮の診断が機械でやるんだって。なるほどね。で最後お医者さんが俺もそう思ってたと、でもちろんこういう方針で私のカルテに最後書きますとっていうのが今の病院のやり方だっていうから、これ時間短縮と、やっぱりほら人間が探すより機械が早いってことだから。検索とかはね、とこにね、そうだからお医者さんもそうなってきてるし、弁護士さんなんかも本当に裁判に立つのは弁護士さんだけど、下調べするようなところは機械が早いと。なるほどね。そういう意味では、その今助手の仕事なんかはなくなっちゃうかもしれないそうですね、かもしれないですね。ということで今の中学生なんかはそういう未来にね生きていく世代だから、俺はねこういう話はちゃんとしといた方がいいかなと思ってる。はい、今からなくなっちゃう職業を目指してるやつとかさいるかもしれないからさ、だからその辺も含めて、我々塾というものはこういう進路があるよ、ああいう進路があるよについて謙虚に提供していく必要があります。そうです。でね、俺がね今ねこの高校生、その修校のさ1年生と話したんだけど、今までの仕事がなくなるという話はテレビでも騒ぎます、だけどね今ないものが生まれてくるのも同時に発生してるんですよ。そうなんですね、でそれどういうことかっていうと、俺らおっさんの世代は TikTok をビジネスに使うっていうのはなかなか理解できないんですよ。ものすごく TikTok で世界中でね物を売ってる人たちもいるんです。いますね。でそれを使いこなすには今の中学生高校生が3年5年経つと社会に出てくるんですよ。その時に50代の社長はその18歳の19歳の社員に任せたぜって言うはず。なるほどね。それが世代ジェネレーションのこう入れ替わりっつうのかな、社長がね、俺はさ実は分かんねえんだよ、お前みたいな若者に託したいんだってなるかもしれないね。だからいろんな可能性も同時にね、出てくるというのがこれからの未来だから。それって実は昔からあったことで、産業革命の時もいっぱい仕事はなくなったけど、新しい仕事いっぱい出てきたんですよ。そうなんです、みんなね、例えばね車が生まれる前は馬車だったんだよ。じゃあ今さ、今日俺一日生きててさ、街の中走ってみててさ、俺やっぱ車嫌いだから馬車乗ってるよって人一人もいねえんだってば。そうだからね、人間はその時ね、馬車を運転する仕事の人とか馬の飼育をする人とか、みんな仕事なくなっちゃったんだけど、やっぱりね世の中はガーッと便利な方に動いていくから、そして変わっていくんですよ。でその代わり今ね乗馬クラブなんつったらおしゃれなハイソなね、セレブの趣味ですから、これと同じことが実は船船っていうのも今電車ができる前は全部船で荷物運んでたんです。そうですね、北上川は船のね物流の拠点でした。そうです。だから舞屋とか、柳津とかっていうところ、あそこにね宿場町があって、そうです。そこにはね卸問屋さんが中継をしていたんですけど、すごいお金持ちいたんだよ、この登米郡の川のそばに。そうですよね。どれぐらいかって話俺も聞いてびっくりしたんだけど、昭和の初めの頃、戦争の前ね、まだまだね船で物流が行われていました。その時に
マイヤって東和町のさ、はいはいね、あそこの船着き場にその中間卸問屋をやってた人、はい、超お金持ちでベンツに乗ってたんだって。当時ですよね。当時だよ、はい、昭和の2年とか3年とかの話だけど、宮城県内にベンツ2台しかなかった時代、1台マイヤで持ってたほんでもう1台誰持ってたのって言ったら、藤崎の社長だって。まあそんなところでしょうね。仙台の藤崎さんも呉服屋さんでものすごいお金持ちだっただろうからベンツ買えたんだけど、2番目留め君のマイヤの、ね、船運やってた人が持ってたそうです。だけど電車ができちゃうと船もなくなっちゃうんですよ。そうですね、だからそれぐらいドラスティックに経済っていうのは変わっていって、で悲しいかな面白いなと思って見ているのはさっきの乗馬と同じ、船も金持ちの趣味なのよ。そうですね、クルーズ船ね、クルーザーとかさ、客船で世界の旅行に行くとかさ、それからヨットとかさ、石原裕次郎の世界とかさ、こういうようなものもね、やっぱり昔一世を風靡したものっていうのはそこにねやっぱカルチャーがあるんです。形を変えて残るんですよね。残るんです、だから馬が、今乗馬クラブっていうソサエティになっていたり、船っていうのが上流階級の人たちの贅沢な趣味になっていたり、そうですね。だからこれからの時代もねそうやって変わっていくから、中学生高校生すんごい面白いことが毎日毎日起こるはずだから。そうです、未来にね目ん玉こうやってギュッて開いてさ、そしてよし今がチャンスだピピピピュって働く能力を今のうちにこう、身につけてください。インプットしておくんだ。はい、それが学生時代のミッションなのだっていうのを言いたいんですそうですそうですそうです。社会人になったらアウトプットしまくっていいんだからね、自己表現です、アウトプットっていうの、例えば、私は絵を描くのが得意ですっていう学生生活を送ってきたら、会社に入ったら会社のポスターだってチラシだっていっぱい作んなきゃいけない。そうね、そしたらさ、社長、私にちょっとデザインやらせてくださいって言って、そうです採用されるかもしれない。失敗していいんですね、でトライをするために自己表現してくださいね、でだからそのアウトプットするためには中身にさ今詰めとかなきゃいけないから、そうなんですよ、ね、いろんな、勉強をインプットしておいて、出す時になったらもう社長これもこれもこれも見てくださいみたいなね、そういうことが今度の新入社員やる気あるなってそうですそうですなってきますから、例えば今は絵描きの話だけど、いや私デジタルが得意なんです。そしたらデジタルのデザインだってさ、これからの時代絶対に必要だから。その通りですね。こういうようなものって世の中見渡すとすごいいっぱいあるでしょ。でそれを裏付けるのにそうだな、例えばエクセルとかね、パワーポイントとかね、そういうものだってね、もう例えば、根拠はデータ数値が必要になってくるから、今、ポスターを作っていくときにそこにさ数値が欲しかったりすると、やっぱりデータの分析がね得意な人も重宝があるわけです。その通りですね。だからいろんなものがこれから自己表現にツールとして生かされると思うので、自分の表現どんどんやっていいから、大人はねすごく楽しいんだからね。楽しいですよ。だから中学生や高校生には楽しいですよ、そんな未来に向かって、やっちゃえ突き進めって言いたいわけです。失敗 OK。 そう失敗した分だけね次ね上手になってくるのよ。当たり前だよね。痛い目にあったらば次同じ失敗はしなくなるから、そうするとこれ野球でいうとね打率が上がってくるってことです。最初は10回打ってもさ、1本ぐらいしか当たらないバッターが2割3割ってきて4割打てるやつなんだったら今大谷君ぐらいだよ。そうですそうですね。だけどみんなの仕事はさ、10回やって6回失敗するっつったらまだまだ精度上げろよって言われるから、失敗したらば次は、50%60% って精度をさ上げていき100発100中の仕事をするのがプロの仕事だから。そうです、そういうようなことが、世の中のね仕事の評価になってきますから、最初の20代はね失敗許される、取り返しがつく、だから30歳になるまでは恐れずにやっちゃえってことです。そうですね。でだんだん打率が上がっていってさ、30歳の頃に100発100中になりました、これで OK だから、
そういうのが自分たちの未来なんだってなかなか実感持てないと思うんだけど、昨日ね俺38歳の米山町出身の男の子がうちを訪ねてきたんですよ、で彼はねマサ君って言って、今ねバリ島に住んでるんですよ、バリ島、インドネシアね、でバリ島でビーチに恐竜ゴミがいっぱい海流がねちょうどインドネシアにいっぱい流れ着くんですよ、で、プラスチックゴミとかいろんなものが、中国、韓国、日本なんかからもどんどん行っちゃうのがそこに毎日何十トンも流れ着くの、それを8年間拾ってる男、偉いな、すごくねえかと。で要するにゴミを集めているのを毎日やってたらインドネシアの超メジャーな新聞に一面で載っちゃったりとか、つい最近なんかねインドネシアの環境大臣にスカウトされて、環境大臣と一緒に今コラボし始めてるんですよ。日本人がインドネシアバリのためにこんなにやってくれているっていうことを環境の話題としてね政府が取り上げてくれるようになってインドネシアのね、すごいな。それがねなんと米山高校出身の鈴木雅君という子です、でね俺ちゃっかり昨日動画撮ったので、後で楽しみにしてます。このね雅君の経験談っていうものもスペシャルコンテンツを流します。またバリ行っちゃうのよ、ここからまた、でバリでまたすごい人とコラボしてさ環境の活動運動してますから、そういう人がね言ってたの、お前すげえ度胸あるなって言ったら、違うんです、俺中学高校時代いじめられっ子で自信がなくて、何にも自分のことを表現できなかったんですって、でもう21歳まで会社に入ってもそういう風な男だったんです、でもある日、こんなんじゃ嫌だって自分がね悲鳴を上げて心がねもう痛くて会社に行けなくなって、うつ病だったんだって、でそこまで弱かった自分が海外を意識したんだって、ここじゃない場所に行こうって、それで彼はね四国に行ったりカンボジアに行ったり中国に行ったりモンゴルに行ったり、植林を活動したりね、ゴミを処理する活動を世界中でやったり、カンボジアの恵まれない子供たちにさ学校作ってあげたりしてるんだよ。すごいな、本当にすごいな。そういうことをやって今たどり着いたのがバリ島のゴミ拾いなの。いいことです。そしたらね大臣さんがバックアップしてくれるぐらいまで今38歳でなってきたから、俺弱かったって自分のこと振り返ったらね今もう涙が出そうだって言ってね、みんなにこうやって評価を受けることは本当に人生生きててよかった、これさ仕事なんですかそうじゃないんですかっていう例になっちゃってレアケースなんだけどですね、だからこれはね環境っていうところには人が寄付してくれたりいろいろなクラウドファンディングみたいなものでバリ島を支援しましょうっていう基金の中で彼は職業にしてます。流れに なりますからね当然、そういうふうな環境を仕事にしていると。すごいな、これもだから最初からお金もらえるから始めたんじゃなくて後からねそういう支援金が集まってくるようになっていると。俺もどうやって食ってんだって質問したのよ。ですよね、私もそう思ってましたもん、最初は自腹だって、最初は自腹で飛行機代も宿泊も全部自腹で現地に行って、でやってなんとかかんとか近所の人に食べ物を分けてもらったり何年もかかって今大臣と組んでるらしいから。すごいな、本当にすごいな。そうでその人が自信満々の野心家だったんじゃなかったんだよ。中学高校は内気でうつ病になっちゃうぐらい自分に自信がなかったっていう動画をこれからアップします。楽しみにしてます。これもね連ドラにします、3時間撮っちゃったの、3時間ものなので多分12話ぐらいになりますですね、で最後までいったら3時間ノーカットを1本ボンツのも上げてる、まずでもそういう人がいるんだというのが、私たち塾に来る、お子さんたちにも見せればすごい自信になるんですよ。そうなの。そんでね俺ねそのマサ君と昨日話したんだけど、今言ったマサ君と同じような自信がなかったような中学高校生時代